同クラスのターボエンジンさえもしのぐパワーと NA ならではの鋭くリニアな吹き上がりを見せるホンダ VTEC 軍団。もし VTEC がなかったらノーマルアスピレーションエンジンの魅力は半減していたに違いない。そこで、下はなんと100万円台から上はまあ330万の S2000 まで、ホンダの VTEC の兄弟バトルですね。NSX は今回ちょっと置いておいて、それぞれ走りのキャラクターがFF だったり FR だったりってあるんで、その辺のキャラクターの違いをここでしっかりとチェックしてみたいと思います。スポーツ VTEC の末っ子は B16B スペック R。 独自のレーシングノウハウが詰め込まれたこのユニットは 1.6 リッター最高のユニットと言っても過言ではない。量産エンジンとしては世界で初めて手作業によるポート研磨を取り入れた B18C98 スペック R。 4気筒エンジンながら官能的という言葉がぴったりの1台。レブリミット9000回転というまさにレーシングエンジン F20C。 高出力化、軽量コンパクト化、排出ガス規制など相反する条件をクリアした傑作。実用性と高出力化を高い次元でバランスさせた F20B。 リッター100馬力という高性能を意識することなく下から上まできっちりと楽しめる。スペック R の称号はつかないものの手動ポート研磨が取り入れられている H22A。 トルク感と鋭い吹き上がりの両立は他に例を見ない。まずは速さ比べ。グリッドはパワーウェイトレシオの悪い順。路面はフルウェット。スタート。前4台はスタートに不利な FF。 しかし唯一の FRS2000、 前との差を詰められない。今日はすごい滑る。お1列かい。今日は安全運転。おっとプレリュード桂選手危ない。雨のせいか車のせいか、さすがのガンさんも少々抑え気味か。ここまで来てもグリッド順ってことは実力伯仲ってこと。大人のクーペなかなかやります。みんなに行かれちゃうな。団子になって回転上げられないと辛いものがあるんだよな。排気量の小さい3台がガンサントルネオに容赦なく襲いかかる。速いな。では抜いたけどシビックはどうかな。ガンガン差を詰める S2000。 回転が上がんないと。危ない危ない危ない。後ろに迷惑かけました今。実はその間に止まりきれずコースアウトしていたトップレス桂選手。こちらは壮絶なバトルを継続中。インってパワーはあるね。 S2000 とそんな変わんないんじゃないの。この車はね、この上りとか7000近辺つらいのよね。みんな張り切りすぎだよ。危ねえよ。おいおい。タクちゃん S2000 シビックをストレートでパス。トップに躍り出た。うわオーバーステア強いよこれインって。先行車がいなくなると速くなる S2000。 どうして？この車はね7000オーバーしないとねパワーバンド来ないから、団子で7000を切った状態で走ってると結構辛いものが。シビックを抜けない木下インテはオーバーステアが気になる。FR じゃねえんだからよ。トルネオでついていけるとこがすごいな。確かに前はシビック R とインテ R だもんね。トルクはあるもんなこれな。ウエットだとオーバー強すぎるね。
S2000 はともかくシビック R は大健闘。この中でも運転楽な方なんだろうけど、アンダーもオーバーもすごい出ます。コースアウトでビリの桂選手、車の調子はどうすか？ATTS はでもこういうところがいいな。 100R から最終コーナーがこのコース一番の難所。ここは滑るんだっていうのをそーっと入んないと。今そーっと入っても滑ったな。インテアールはシビックをまだ捉えきれない。来いカモン。6000回転で回転止まっちゃいますねこれ。シビックよりさすがに行くね。ストレートは行くね、シビックよりね。ほらでも刺すとこまで行かないな。この辺のオーバーステイがどれ木下さん、いくら叫んでも原選手には聞こえてません。声のでかさとオーバーアクションが功を奏したのか、木下インテアールようやく原シビックをパス。原選手 X 攻撃も不発。一方トップのタクちゃん S2000 は快調。よく回るエンジンだねこれ。 S2000 のトップはほぼ確定。しかし2位争いはまだわからない。おー、うまく立ち上がったけどやっぱインテの方が速いな。順位は大方予想通り。しかしベストラップに注目。難しいコンディションの中 FF のインテアールに2秒の差をつけた S2000 の速さが目立った。最初の1周目の団子は S2000 には辛いぐらい遅かった。もう S 字から前周シビックよりかは圧倒的に速かったけど、まあ S2000 よりちょっとずつ離される程度、それは意外だったんですシビックとインテの差が思った以上にありましたよね、やっぱ排気量の差は出てますよね、いやそれとね、俺朝前車乗ったんだけども、ここのレシオにねインテンが一番合ってる。シビックはちょっとギアレシオこっちは高いな。辛いですね。もう上りはね6000回転で回転上がんな止まっちゃうんですよね。上りなんかそんな悪くないんじゃないかなと思ったんですけどね、ちょっとみんなとの間開けすぎちゃったもんで、感覚的には分かんないんですけど、それでもトルネオには少しずつ追いついていってたんで、やっぱり上りのトルクなんかはねやっぱり効いてますよね。速さは分かった。そこで恵比寿西コースの全員試乗。まずはシビック。やっぱりシビックはホイールベースが長いから安定してるよ。ただ今となっては天禄なんだろうから、天禄だったらね9000までバチンバチンつけるというのも期待したいですよね。 VTEC のそのバルブの可変になった時のその音、もう速く走りたいってなっちゃうのが普通でしょ。バトルではオーバーステアが目立ったインテグラタイプ R は S2000 じゃなくてもやっぱ9000回るこのインテのエンジンもいいよね。インテグラがなんか車一番元気だな。通勤に使えてそのままサーキット行けちゃうっていうね、何にもいじんないでだよ。これレーシングカーだって本当に。ホンダの FR スポーツ S2000 は土砂降りの中だけどすごい車がねしっかりしててね、こう次が読める。ロールセンターの位置が前と後ろでこうかなり前傾してるんですよね。その辺のこう癖が出ちゃってると思うんですよ。すごく僕来る時に高速道路に乗ったんですけど、その時はすごく足硬く感じたんだけど、逆にこういうとこ走るとその硬さを感じないっていうのはやっぱボディ剛性がしっかりしてるからかなっていう、そういうのをちょっと感じました。バトルでは実力を発揮しきれなかったプレリュードだが、ちゃんとその車キャラクター、例えばスポーツセダンとスポーツクーペの違いみたいな
ちろんそうですけど合わせてありますね。こうやって入ってアクセルパーンと上げて、おちょっと出たけど回っていくっていうかね、刺激っていう面ではそんなにないかもしれないけども、まあ他の VTEC の車に比べてね、決してその安全なアンダー方向、大体量産車ってアンダー方向に作ってあるんだけど、このプレリュードなんかもトルネオの部分がちょっとアンダーステア強かったけど、プレリュード決してアンダーステアに作ってないね。偉いね。大人のスポーツセダントルネオはどうだ？やっぱ車が重いなあ、しょうがないか。タイプ R 乗った後だとまあ感じ方はだいぶ違いますけど、でもそれでもやっぱ2リッター4ドアの中ではエンジンでやっぱ抜きに出てますね。なんかサーキットでこの車をさらに望むんであれば、一言で言えば R が欲しいよね。基本的にですね VTEC は本当に魔法のシステムですよね。低回転高回転域、もちろん高回転域のパンチってすごいんですけど、それを車のキャラクターに合わせてコントロールできるっていうのかな。穏やかに走りたい車にはそれなりの回転の切り替わりのタイミングを変えたりしてますし、すごいのはですね、やっぱり車のキャラクターに合わせてエンジンのリーディングをちゃんと変えてるっていうことですよね。創立50年の歴史でこれだけのものを作ってしまって、このエンジンを負けてしまうと、まあただ感心させられるばかり。楽しい。